はい、お疲れ様。お疲れ。お疲れ様です。もうちょっと下げてよかったかな。どうしても下げとこう。いいけど。温度何度ぐらいにしてます？ちょっときっちり作りすぎて余裕がないんだね。なんか崩れた。一応どうしようとしてるだけで。切るかな。ください。上がります。お願いします。チョコが好き。ありがとう。うん。どうぞ。お土産です。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。ヨガンスなんとかなんとか。の山芋。の山、これでしょ。唐揚げ？